また逃げられちまった。これで何回目だ？ちゃんと隠れてるのに、どうしてすぐ獲物に気づかれちまうんだろうな。ラファエル、気づかれる当然です。おお、ペトラさんか。あ、当然ってなんでだ？あなた狩る様子、私見ていました。まるでクマのようです。気配大きすぎるします。私目を閉じてもわかるです。クマか。ん？でもクマみてえならクマの真似したらいけるんじゃねえか。クマ泣いたら気配倍増です。逆効果なります。そもそもクマいるだけでウサギ、キツネ、獲物皆逃げ出す、当然の結末です。う、確かにクマがいたらみんな逃げちまうか。気配がでけえってどうしたら小さくできるんだろうな。本物のクマはどうやって狩りしてるんだ？ペトラさん、知ってるか？はい、クマ狩る、ほとんどしません。そうなのか。あれだけの筋肉があるクマが狩りをしねえなんて。いじめた筋肉は使ってやらなきゃダメだろ。そうじゃねえか。私筋肉いじめない、なのでわかりません。お、おう、そうか。けどクマの真似をしてもダメじゃ、どうすりゃいいかわかんねえな。なんか方法はねえか？ペトラさんのふるさとのやり方とかよ。ブリギットの狩人、皆気配消せます。参考できません。そういえば気配大きいまま狩りするフォドラーあります。本当か？はい、犬使う聞きました。犬の気配なかなか大きいです。ブリギット、犬いないため詳しくわかりませんが。確かにおでもそういう借り方聞いたことあるぞ。けど犬か。ん、わかった。犬は狼の仲間だ。狼だって自分たちで狩りをするもんな。おでが犬か狼になればいいんだ。そうですか。私わかりかねますが。これならいけるはずだ。おおおお、おお、あ、また行っちまった。狼もダメか。鳴き声がうまくなるほど気配もでかくなっちまう。これじゃ狩りできねえぞ。心配無用です。お、ペトラさんって。その大量の獲物どうしたんだ？ということです。あなた近く待機、捕らえました。へえ、お手の気配で逃げ出した獣を待ち伏せして捕まえたのか。はい、ラファエルの気配強大です。獲物逃げる一直線、狙いやすいです。これフォドラの追い込み量、私勉強した成果です。追い込み量？
なんだそれ。フォドラの犬使う寮です。犬追い込む、狩人仕留めます。ん？でも犬なんかいねえぞ。はい、いません。ラファエル、犬の役割しました。おでが犬の役割？おでがやってたのは狼なんだけどな。狼、犬の仲間、あなた言いました。ならば同じことできる、違いますか？そうか、おでにはわからねえけど。あなた狩りで活躍する、どうする、私様々考えてきました。そしてこれ最高思いました。犬のあなたを追う、狩人の私狙う。あなた狩りの相棒最適です。協力する、獲物大量なります。狩りの相棒か、よくわからねえけど、そいつは良さそうだぞペトラさん。それに一人でできねえことを二人力を合わせてやるってのも嬉しいよな。はい、あなたいる狩り、ブリギットでも大活躍できる思います。ブリギットでも？凄腕の狩人がいっぱいいるんだよな。そこで活躍できるなんて、うおー、すげえぞペトラさん。すごい、私違います、あなたです。加えてブリギット、美味しい肉様々あり、あなた気に入る思います。フォドラの肉とはまた違ったうまさがあるんだろうな。食ってみてえぞ。いつかブリギットに行って肉を食って、それから肉を食って、また肉を食ってあなた肉食べる、本当に好きです。おった、筋肉もいじめねえとな。ブリギットでは筋肉はいじめねえのか？ブリギットの狩人、身軽さ重視します。筋肉ほどほど多いです。おそらく筋肉いじめる狩人以外、農家木こりしているかもしれません。なるほどな。けどただの農家とか木こりでもブリギットってつくとなんかすげえやつな感じがするな。ブリギットの農家ラファエルとか、ブリギットの木こりラファエルとかよ。はい、ブリギット、私の誇りです。ラファエル、いつでもブリギット来る、歓迎しますから。